今から DSVGJS を使ってイメージタグで SVG データを読み込んだものを CSS でアニメーションしてみようと思います。まずこんなもの用意しました。これはイメージタグで SVG 画像を横に並べてるものです。ここからやってみたいと思います。以前書いた記事の 1DSVG ですをダウンロードとこクリックして、クローンオアダウンロードのダウンロードジップクリックしてダウンロードします。ダウンロードしたものを回答して、いくつかファイルあるんですけど、そのうちの dsvg.js のみを使うので、これを任意のところに配置します。今回は JS ディレクトリーの中に入れます。で、HTML で JS ファイルを読み込みます。ちなみに jQuery 依存はしてません。で、記事にも入れ込んだら、もう一回記事に戻って、3DSVG 実行のこのソースをコピーします。で、ペースト。で、イメージタグに共通のクラスをつけておいて、このクラスをここにペーストして実行すると、CSS がアニメーション反映されます。はい。以上、DSVG を使ってイメージタグに CSS をアニメーションを反映してみました。さよなら。